ホンダのガチな立体 SS-CBR1000RRR をレンタルしたオカライダー。公道走行の快適性よりも速さを追求したとにかく前傾姿勢がきついこのモデル。そこでオカライダーは思った。あえてこんなモデルでロングツーリングへ行くとどうなってしまうのか。今回はそれを試してみます。アストラさん、おはようございます。おはようございます。で、今回の動画はタイトルにもある通り、公道走行よりもレースでの速さをね追求した RRR でロングツーリングしたら岡さんの腰がどうなるのか、快適性はどうかっていうのをですね検証する動画になります。めっちゃかっこいい。このほら見て、このウィングレット。我々ですね、今回は山口県の青海島というですね北の方にある島を目指して片道150キロぐらいかな。いや、なんかね、セパハンは慣れって聞きますよね。なんか慣れてしまえばこれで日本一周してる人もいますし、こんなでんぐり返し一歩手前の姿勢に慣れれるもんなんですかね。1ヶ月ぐらいは乗らんと慣れないんじゃないですか。車載機がついてないんですよ。ここは剣を取るタイプか。それでは高速道路に乗ります。右左パラッキーはネイキッドだから風きついんじゃない？あんまりネイキッドじゃ速度出したくないですもんね。俺の方が速いかな。はい、というわけで高速道路に乗って北上しております。こんなに体に風が当たらないもんなんですね、パラッキーさん。SS で高速走るのって何気に楽しいんですよ。今回の動画でね、普段ネイキッドでしか遠出をしない僕がですね、初めて立体 SS でロングツーリングをする動画になるんで、これから立体 SS デビューをされる方にもね、結構参考になる動画になるかもしれませんね、これはね。さらば九州。あ、こんにちは。かっこいいバイク乗ってますね。津高県。はい、ありがとうございました。はい、山口県上陸。割とパラッキーより山口ツーリング好きよね。山口はだって本当走りやすい道がたくさんあるんですよ。前傾のきつい SS に乗ってる時に何が疲れるかって言ったら、やっぱこのブレーキかけた時とかに前に体重グッとこのハンドルに力かかったりするじゃないですか。前に対しての G、後ろに対しての G で姿勢を維持するためにハンドルに力を入れるわけですけど、それの繰り返しで疲れていくんじゃないかなって今思った。お母さんニーグリップを全く意識してなさそうですね。あ、俺ニーグリップしてない。 SS はニーグリップなのか。大事ですよ、ニーグリップが。じゃないと体を支えきなんです。バイクにねガチッと大式ホールドをしときゃいいってことですね。そうそうそう。ここからもうアクション主体に入ってくるんじゃない？はい、カルストロードです。なんか一時期公道サーキットと化してた問題の場所ですか？らしいですね。まあでも正直気持ちは分かりますけどね。確かに気持ちいいですな、この道は。なんだここは。日本三大カルスト大使の秋吉台。やばスタートして3時間ぐらい走ってるけど、あんまり疲れてねえな。着いた。でですね、福岡県出発してこの秋吉台まで約3時間。いや、割と体力はまだ残ってますね。普段 SS に乗らない前傾が苦手な僕がですね、3時間ぐらい乗ってもまだ元気っていうのが分かりましたね。自分身長168ですね。めちゃくちゃ好きじゃないですかこいつ。いい？両足つこうとするとこんな感じ。シート高自体はそんなに高くないんで、片足だったらほらベタベタ。全然問題ない。全然扱えます。じゃあ身長168センチでも全然いけると。全然いける。これだったら余裕。やっぱね、こうシートの幅が広いんですよね、ここがね。幅が広いのは思います。だから足を予想以上にガバッと広げないといけないから、ちょっと足つきが想像以上に悪いってところがある。両足つけようとするとどうしてもやっぱツンツンになっちゃいますもん。確かにやっぱ結構前傾だな。きついでしょ。きついですね、結構。日本の原風景じゃないですか、これ。サマーウォーズみたいですね、なんか。本当そんな感じがするね。今から行く別府弁天池は本当綺麗な水が湧き出してるところなんですよ。弁天様がザバーンって出てきそうな。それぐらいもう本当神秘的な綺麗さの池があるんですよ。ゼルダの伝説時のオカリナの湖であんな感じですか。でもなんか出てきそうな雰囲気ありますよ。楽しみだな。いや、ちょっとハードル上げときますよ。マジで綺麗ですよ。マジで綺麗な。マジで綺麗ですよ、ここ。パラッキーおすすめ。日本三大名水の水が透き通ってますね。ここですか。うわ、なんで青いんだろうね。パラッキー先輩の SS の乗り方を伝授してもらってからあんまり疲れなくなってきたな。タンクをニーグリップちゃんとすればこう上半身で支える必要がないから疲労が軽減される。これ要は慣れと乗り方だね。この SS でロングツーリングをいけるかどうかっていうのは SS がロングツーリングで向いてるかどうかじゃなくてどう乗るかなんですね、これ。今気がついた。早く乗るテクと疲れないテクっていうのがあるんでしょうね。きっとそれだね。俺ら今どこ走ってんだ。
自分もよく分かってない。そのマップ見た方がいい。宿に向かう前に温泉に入ってくぜ。昭和時代から脈々と続く温泉街って感じですな、これは。期待できる、これは。パラッキーがさっきからずっと希望している混浴があればいいけどね。いや、目のやりどころに困りますよ。何、ウブなんか気取ってんすか。やめてください。なんか、綺麗っすね。おお、千と千尋みたいだ。大三島右。今回はそこでね宿を取ってるんで、今日はそこがゴール地点ですね。なんか元気っすね、今日。なんでよ。やっぱセパハンは疲れるわっていうオチの動画を撮る予定だったのに。やっぱ SS は慣れっていうのはそういうことなんじゃないですか。なんかコツをつかんだんですね。スペックとか見るとなんかストリートの快適性は捨てちゃったのかなと思うような感じしますけど、全然そんなことなかったです。全然普通に走れましたか。走れます。橋が見えてきました。これを渡ったら大三島割とあっさりついちゃいましたね。ね、近かったね。でもこれ晴れてたら多分景色いいんだろうな。なんか山口こういう美味しいカーブが多いですね。はい、サイドの方もカーブ向きしときますよ、本田さん。ここか。ちょっと海綺麗じゃないですか。うわ、ウニがいる、パラッキー。ほら、ウニ。ウニだ、あれ。うそ。これ食おうぜ。食います。はい、というわけでここが今回のお宿。ほら、かき小屋あるよ。本当だ。というわけで初日終了。まだ元気があるうちに着いた。いや、いいバイクだよお前は。ある。サーキットでもおそらくめちゃんこ早いんだろうが、普通にロングツーリングもこなせてしまった。ちょっと欲しいかもしれない。バイクどこ止めましょうか。おかみさんの計らいでかき小屋の中にバイクを置かしていただくことができました。今日のツーリングはここまで。出たー、イカの刺身。パルさん、ちょっと早速1個食べてみてください。感想を。生かしてますね。生かしてますね。神は言っている。ようよっちゃかわいい。おはようございます。良きところでした。2日目はなんだか晴れてきたね。 Hello。 こちらはムスカ大佐だ。今のリアクションは0点だな。聞こえなかったんですよ。2泊3日の3日目の CBR 線 RRR ツーリングのステッツ。でも本当晴れてよかったですね。路面温度が上がるから安心してコーナリングもできますしね。今日パラキーやっと膝すり解禁できるんじゃない。やっちゃっていいですか。そうっすか。忘れてます。一切傾いてないな。山口県民の皆さん、おはよう。かっこいい。やっぱ塗装が綺麗。だからクリア塗装がペカペカしてるよね。最近のホンダってそのタンクもそうだけど、なんかやたら塗装が綺麗なんだよな。なんだこれは。なんだこれは。球体俺かっけースポット。俺かっけースポット。本当だ、地球儀になってる。いい景色ですね。園長いる。綺麗じゃないか。なんかもう本当素直に綺麗って思っちゃいますよ。この景色はすごいね。なんかこっちじゃないような気がしてきたな。ワンちゃん。ほら。怖い。いや、犬の方が怖がってる。これ絶対間違ったね、これ。あれれれこれ絶対違う。はい、道間違えちゃいました。あっちに行きます。川尻岬に行きたいです。そっち？専門。ここかな、三叉路って。あれ？小学校に入っちゃった。わお、見えてきた。ここいい景色ですよ、ほんと。突如方向転換してパラッキーおすすめの絶景の川尻岬にやってきました。わー、なんかすげえ。まさか本州最西北端だったとは。やっぱりライダーが引き寄せられる何かがあったわけだ。というわけで行ってみよう。こっちかな。すごい景色が待ってるらしい。何気に右これ踏み外したら死ぬやつじゃん、これ。さあ、角島、もうすぐ到着ですね。皆さん知ってますか、角島。本州の一番西の一番上の方ですね。とにかく海が綺麗でですね、そこにでっけえ橋がかかってですね、ライダーの聖地があるんですよね。うわ、ここはいつ来ても綺麗だな。そしてみんなね、綺麗って言いながらゆっくり走るからなかなか進まないっていうね。やっぱこの辺浅いからですかね、こんな色してるのは。山口県は角島の透き通る海を堪能したオカライダーとパラッキー。レンタルバイクの返却期限が迫っており、このまま帰路へと着くことになった。しゃ、
もうすぐでディーラー着、ゴール加速。はい、というわけで RRR でツーリングに行ったらどうなるかっていう動画でした。さっきパラッキーとも話をしましたけど、俺こんなスーパーバイクに乗ってツーリングしてんだっていうね、なんかそのワクワク感、そこが非常に大きいなって僕は今回思いました。ワクワクしてますよね、単純に。俺は RRR に今乗ってるんだ、やったぜ、イエーイっていう、夢とロマンが詰まってますよね、そいつには。そう、やっぱ大型バイクはロマンです。ホンダドリーム。そう、ホンダドリームですね。我々ツーリングライダーはこのバイクにそのような思いを抱きましたという感じですね。着いたー。ホンダドリーム福岡東さんに帰ってまいりました。はい、レンタルして総走行距離 625.1 キロ、お疲れ様でした。ただいま S1000R ちゃん、わあびっくりだ。この全く前傾姿勢のないこのバーハンドル、めっちゃ楽ですよパラッキーさん。しっくりきますね、やっぱその S1000 と岡さんは。ねえ、じゃあ帰ろうか。うわ、めっちゃ乗りやすい。うーわ、これがネイキッドですか？うーわ、これだったらどこまでも走っていけそうですね、パラッキーさん。実際今までずっとそれで走ってましたもんね。いや、これだったら佐多岬までピュンっすよ。ピュン。というわけでおからいでとアスパラでした。バイバイ。バイバーイ。See the blazing, you'll be for us. La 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 la.